ますよ。発射！プリミティアプレイヤーエールです。今回は戦闘機を作ってみようと思います。機銃を搭載して空中で撃ってみようと思うので、うまくできたらチャンネル登録してもらえると嬉しいです。それでは作っていきましょう。せっかくなので戦闘機のフレームに新素材の粘土を使います。粘土はこうやって叩くと常温でも形を変えることができるので、長い棒になるように叩いて伸ばしていきましょう。でもこのままでは防御力が低すぎるので、これを焼いてレンガにします。近くで火をつけた後、温度が600度になるまで待つと、よし、レンガになりました。一気に丈夫になりましたね。重さも軽くなってます。燃えることもなく加工もしやすいので、こちらで戦闘機のフレームを作っていきましょう。フレームができたら、翼を作ります。戦闘機らしく、スピードを出すために、長くて細い草をたくさん切り出して重ねていきます。このゲームでは、重ねる数が多いほど、揚力を発生してくれるからですね。全部で20枚切り出して、10枚ずつ重ねました。これをフレームに縦に取り付けましょう。前から風を受ける面積、前方投影面積が少ないので、スピードが出そうですね。あとは、水平尾翼も取り付けて、運転席からレバーで動かせるようにしました。試しに、いつもとは逆向きにくっつけています。前のタイヤも、レンガの棒でくっつけておきました。ではここからは、前に弾を打ち出す、機銃を作っていきます。こんな感じで、十字のレンガの棒をエンジンの軸に取り付けて、その先に草と火薬と鉄の板をくっつけます。以前作ったマシンガンと同じような仕組みですね。これに火をつければ連続で発射できるわけです。でも、火で薬莢を作っていないせいか、隣の弾が壊れてしまって、うまく4発発射できていません。4発くらいなら火の薬莢を使わずに発射できそうなので、いろいろ仕組みを考えましたが、結局、爆風で壊れやすい草をつけずに、火薬と鉄の板だけを取り付けることで、レンガの軸を犠牲にして、4発発射できるようになりました。撃った後に軽くなるので、機銃の仕組みはこれで良さそうです。次は、プロペラを作っていきます。結構めんどくさい作業ですが、こんな感じで、薄切り装置を使って、大量に草を薄く切っていきましょう。8枚重ねの羽が4枚欲しいので、全部で32枚切り出しました。それを重ねて羽を作ったら、レンガの軸に45度の角度で取り付けて、プロペラを作りましょう。こちらをさっき作った機銃の前に角度をずらして取り付けます。こうすることで、機銃を発射するとき、弾がプロペラの間を通るので、プロペラを壊さずに前を攻撃できるわけです。ちゃんと攻撃できてますね。なぜかプロペラ以外が壊れていますが、あまり気にしないでおきましょう。これでとりあえず、戦闘機の完成ですね。早速エンジンに、重ねた木の燃料をつけて、エンジンが温まったら、乗ってみましょう。果たして飛んでくれるんでしょうか？離陸してくれませんね。私が乗っていない状態でも、飛んでくれる気配がないので、ちゃんと飛ぶように、改良していきます。まずは、主翼に重ねる草を4枚ずつ増やして、14枚重ねの羽にします。そして、プロペラの羽にも4枚ずつ薄い草を追加して、全部で48枚の草を使ったプロペラに強化しました。ついでに水平尾翼もいつも通りの武器に変更してます。これならどうでしょうか？まだ飛んでくれませんね。主翼の横幅が狭いせいか、プロペラの反作用に耐えきれず、右に傾いてるみたいです。そこで、主翼を斜めに付け直すことで、横幅を広くしてみました。見た目も少し、戦闘機らしくなったんじゃないでしょうか。さらに、水平尾翼を動かす仕組みを、直接レバーで動かすのではなく、リンク機構を間に挟むことで、もっと簡単に、大きく動かせるように改良しました。レバーの動きも上に起こすと機体が上に、下に倒すと機体が下に進むので、直感的に操作できます。それでは早速、エンジンに燃料をつけて飛んでくれるか試してみましょう。少し進んだ後、しっかり離陸して空に舞い上がりました。
方向転換したいときは、運転席を掴んでひねれば、向きを変えることができます。でも、なんだか方向が左右にぶれてますね。そしてここで、おっと、海に墜落してしまいました。水面で跳ねた後、弾き飛ばされました。今度は、空中で機銃を撃ってみましょう。空に飛び上がった後、燃料を一枚剥がして、機銃の下にかざします。いきますよー。発射ー。おー、ちゃんとプロペラの間から、弾が飛んでいます。残りの弾も撃ちましょう。回転が速すぎて、炎のエレクトが貫通してしまうのか、なかなか引火しづらいみたいです。よし、4月全部撃つことができました。でも、やっぱり左右にぐらついて、安定しないので、再び海に墜落してしまいました。改良が必要ですね。草を4枚重ねた垂直尾翼を追加しましょう。こうすると安定するんでしょうか。さっきと同じように離陸してみると、いい感じに安定して、左右のブレが少なくなりました。垂直尾翼って意外と大事なんですね。そのまま方向転換しながらカメラの位置に戻ってくることもできてます。せっかくなので、このまま機銃を発射しようとしましたが、うまく燃料の板を剥がすことができなくて、もたもたしてる間に、海に墜落してしまいました。別の視点でも見てみましょう。前から見ると、少しは戦闘機っぽさがあるんじゃないでしょうか。機銃を撃つと、一瞬機体が止まってますね。レンガの棒が壊れて勢いが止まるのと、火薬の反動で一瞬押し返されてるからだと思います。燃料がなくなっても、しばらくの間、滑空することができました。ゆっくり海に降りると、機体が壊れることなく、浮かんでますね。木にぶつかると、一発で壊れるので、低空で飛び続けるのは難しいです。発射されている弾は、弾速が速すぎるのか、あまり見えませんが、角度によっては、こんな感じで、飛んでいるのを確認できました。狙いがつけづらいので、飛行中に命中させるのは難しそうです。私の視点からも見てみましょう。燃料の炎のエレクトと、エンジンとプロペラが視界を塞いでいるので、前はめちゃくちゃ見づらいです。機銃を発射するときは、こうやって燃料の板を剥がして、機銃の下に持っていきますが、爆発で壊れることもあるので、撃つたびに燃料が減っていきます。その後も、せめて地面に生えている木を撃ってみようと、何度も空中での射撃を繰り返しますが、全然当たってくれませんでした。まともに当たったのを確認できたのは、墜落してから撃った時くらいですね。それでも何度も撃ち続けていると、カメラには映っていませんが、この時撃った弾で、遠くの木にダメージを与えることができました。本当は撃ちたかったのですが、遠すぎて無理だったので、諦めてこのまま着陸しましょう。燃料がなくなってから、ゆっくり地面に近づくと、いい感じに無傷で着陸できました。おー、ちょうどスライムも、私を出迎えてくれたので、燃やしてしまいましょう。燃えるものはもうあるので、火をつけます。プロペラだけだと、すぐ燃え尽きてしまいました。プロペラの代わりに、スライムをくっつけたら、燃えるものを持ってきて、火をつけます。熱でスライムが回転して、いい感じに燃えていますね。しばらく待つと、よし、スライムも食べ頃になったので、食べてしまいましょう。もちろん、今回頑張ってくれた戦闘機さんにも、お裾分けしてあげます。はい、どうぞ。今回の動画はここまでです。面白かったと思ったら、チャンネル登録、高評価をしていただけると嬉しいです。リクエストなど、コメントもお待ちしていますね。それでは皆さん。